サッカーの試合で相手のラフプレーや審判の不快なジャッジに対して感情を爆発させる選手は多いです。一方でプレーへの不満から味方にブチギレる選手も少なからずいます。そこで今回は味方にブチギレた選手たち6選を紹介します。味方にブチギレるシーンを取り上げるのはなかなかレアなので、ぜひ最後まで楽しんでください。中田英寿は若い頃から日本代表の中心選手として活躍していたミッドフィルダーで、積極的に海外進出し、イタリア、セリエ A でも衝撃的なパフォーマンスを見せ、日本人が海外で活躍する先駆けとなった選手でもあります。そんな中田は日本代表の中でも飛び抜けた実力を持ち、周囲にも高いレベルのプレーを求めていたのでしょう。味方のいまいちなプレーにたびたび起こっている様子が確認できます。まずは2003年のセネガル戦。QBK で有名な柳沢敦は、中田の絶好のパスでキーパーと1対1の局面を迎えるも、ダイレクトで打ったボールは真上に飛んでしまい、柳沢はその場で1回転。このシュートはヘナギサイクロンと呼ばれ、ファンにネタにされていますが、サイクロンを放った柳沢の横では、パスを出した中田が絶望的な表情。切れるを通り越して絶望しています。個人的にはこの中田の表情込みで、ヘナギサイクロンの面白さだと思ってます。他にもフランスワールドカップのアジア最終予選でのイラン戦では、ゴールキーパーとの1対1の局面でわざわざ難易度の高いパスを選択して、チャンスを台無しにした岡野に対して、イナバウアー雄たけび。さらに2006年のドイツワールドカップブラジル戦では、玉田圭司が貴重な先制点を決めますが、その後、ロナウドのヘディングで同点に追いつかれます。その際中田は、キーパーだろ今の、キーパー出れるだろ今、とブチギレ。ロナウドへのパスは、ちょうどロナウドと川口義勝との中間地点であり、確かに川口が飛び出せばセーブできていたかもしれません。味方にも一切気を使わずに高いレベルのプレーを要求する中田だからこそ、若い頃から海外で活躍できたのかもしれません。日本代表のゴールキーパーといえば、南アフリカワールドカップ以降は川島のイメージが強いですが、それまで約10年にわたり川口義勝とゴールキーパーの座を争い続けたのが楢崎成功です。第二次岡田ジャパン時代のゴールキーパーに楢崎。センターバックにボンバーヘッド中澤とトゥーリオを配したトライアングルはまさに鉄壁で、海外からも高く評価されていました。楢崎は試合中に後ろから激しくコーチングを行うタイプで、高い攻撃力を生かすためにすぐ前線に上がろうとするトゥーリオに対し、いつも早く戻れ、早く帰ってこいと怒鳴っていたそうです。時には中澤も加わり、前に行くというトゥーリオに対し、ふざけんなと二人からブチギレられていたとトゥーリオは自身の YouTube チャンネルで語っています。そんなトゥーリオですが、この二人にはめられた経験があります。0対1で負けている状況で、岡田監督に上がらせてくれと言っても、全然上がらせてもらえなかった際、楢崎と中澤の二人から珍しく、いいから上がれの指示。二人を信じて攻撃参加したトゥーリオでしたが、翌日のミーティングで指示を無視して攻撃参加したトゥーリオに、岡田監督は大激怒。誰が上がれって言ったんだと怒鳴る岡田監督ですが、楢崎と中澤はなんと渾身の知らんぷり。この事件に対してトゥーリオは、僕らが言ったんですよってフォローしてくれればいいじゃないですか、と裏切られたことに対して怒りをぶちまけていました。一緒に悪さをしたのに、一人だけバレて先生に公開説教を食らう小学生のようなトゥーリオが見れると思うと、一度代表のミーティングを覗いてみたいですね。日本代表の歴史の中で最もフリーキックが上手い選手は誰かと聞かれたら、多くのファンは横浜 F マリノスなどで活躍した中村俊輔の名を口にするでしょう。セルティック時代にはマンチェスターユナイテッドからフリーキックを2本沈めて、クラブ史上初のチャンピオンズリーグ決勝トーナメント進出に貢献。日本代表でも全24ゴールのうち8ゴールがフリーキックによるものであり、その左足で何度もチームを救ってきました。2009年の日本代表においても中村俊輔が不動のキッカーであり、それに異論を唱えるファンや選手はほとんどいませんでした。しかしそこに噛みついていったのが本田圭佑です。2009年に行われたオランダ戦、日本はフリーキックのチャンスを得ます。当然のように中村俊輔がボールをセットしますが、本田は中村に蹴らせてくださいと直訴。この行為に中村は首をかしげて失笑。本田はさらに、ここは俺でしょと懇願し、それでも譲らない中村に対して、俊さん最近フリーキック決めてないでしょと挑発。侮辱的な発言に反応した中村は、一瞬動きを止めるもフリーキックを続行。決まりはしなかったものの、相当いいコースでした。この事件から6年後、本田は後にも先にも俊さんよりフリーキックが上手いと思ったことは一度もない。ただ、あの時は蹴りたかったから主張したと冷静に取材に応じましたが、
中村と親交のあるタレントの清水圭が、キッカーを諦めきれない本田選手が中村選手に吐いたありえないセリフを私は知ってまんねんと本田を批判。本田を批判した清水のブログは炎上。投稿から2日後に削除されましたが、両者の確執疑惑が浮き彫りになってしまいました。中村は本田の発言に対して内心相当怒っていたのかもしれません。ビッグマウスで何事にも動じないメンタルを持つ本田圭佑は、試合中だけでなく会見でも容赦しません。2013年6月、ブラジルワールドカップ出場を決めた日本代表は、その翌日に会見を行います。そこで、すごく嬉しいです。本当にこのチームは無限の可能性があると思っているので、ビッグクラブでプレーしている人と一緒にプレーするのは本当に楽しいです。と発言した今野康之に対し、本田は、シンジエ・ユートみたいにね、本当のトップクラブでやってる選手もいますし、ただそうじゃないリーグやクラブでやってる選手もやれることってあると思うんですよ。そこをまあ、今野選手みたいに憧れみたいな気持ちで持ってもらってたら困ると思ってて、あくまで同じピッチに立ってますから、となんと会見の場で年上の今野に説教。本田のこの発言は記者会見場の空気が凍りつくほどのインパクトを与え、日本のサッカーファンのみならず国民の間でも大きな話題となりました。後日本田は、今ちゃんのことがすごい好きですし、プレー面や人間性を学ぶことが多くてよくしてもらっていましたね。でも、それと言いたいことを言うのはまた別なんで、そこはガツガツ言わしてもらったとコメントしており、本田と今野の関係性は良好なようです。いくら思っていたとしても、先輩に対して、しかも会見の場で名指しで批判する度胸は本当に大したものです。先ほどの中村俊輔との騒動もそうでしたが、本当に物おじしない強靭なメンタルの持ち主だからこそ、ワールドカップ3大会連続得点とアシストなどの偉業を成し遂げられたのかもしれません。動じなさすぎて無意識にハンドしてしまうこともありますが。川島英二は2010年の南アフリカワールドカップ以降、日本代表不動のゴールキーパーとしてワールドカップにも3大会連続で出場したベテランです。しかし、共にワールドカップ3大会連続出場を果たし、同時期に日本の中心選手として君臨していた本田圭佑との間に亀裂が入った過去があることはご存知でしょうか。2013年の東欧遠征で、日本はワールドカップ予選を通過できなかったセルビア、ベラルーシ相手に2連敗を喫しました。ベラルーシ戦の後、試合内容への不満が原因でしょうか。本田はサポーター席に挨拶に行きませんでした。本田のこの態度に対して川島は、挨拶くらいしたらどうなんだ、と激怒。それに対し本田は、感謝の気持ちはある、それで十分やろ、と言い返します。その後選手たちはロッカールームに引き上げますが、そこで第2ラウンドがスタート。チームメイトのミスを指摘する本田に対し、川島は、お前も何度もミスしたじゃないか、と言うと、あんたこそミスが多い、と本田も譲りません。ヒートアップした川島は、本田の胸ぐらにつかみかかり、周囲の選手が慌てて割って入りましたが、あわや暴力沙汰になっていてもおかしくない状況だったそうです。以降代表メンバーは分裂し、食事の席が自然と本田派、反本田派、中立派に分かれることもあったようです。しかし川島は、当時の本田との関係について、圭佑とはぶつかり合っても本音で話すような仲間なので、サッカーのこともそうですし、いろんなことを話します、とコメント。真偽は不明ですが、代表で本田と川島の勇姿を見続けた一人のファンとしては、確執は解消されていてほしいなと思います。それにしても、本田は日本屈指のゲームメーカーであると同時に、チーム内のトラブルメーカーですね。慣れ合いを良しとしない日本人らしくないところが本田の欠点でもありますが、同時に魅力でもあります。冨安健洋は10代で日本代表デビューを果たし、2021年からはイングランドの名門アーセナルで主力として活躍しているディフェンダーです。身長188センチという優れた体格にスピードもあり、左右両足でボールを扱うこともできる選手で、現在23歳という若さながら、今後の日本サッカー界を担っていくであろう人物の一人です。そんな冨安にブチギレられたのが、ディフェンダーの大先輩である長友佑都です。カタールワールドカップ予選のオマーン戦、オマーンの裏のスペースを狙ったスルーパスに長友が対応します。長友の方がボールに近かったため、オマーンのフォワードは無理に追わずにスピードを緩めました。そのためゴールキーパーがキャッチしてマイボールと思いきや、何を焦ったのか長友は大きく横にボールを蹴り出し、相手ボールに。背後の状況を確認していなかったのか、万が一の事故を恐れた判断なのかは分かりませんが、さすがに消極的だと思います。そしてこの判断に最も怒っていたのがセンターバックの冨安です。長友がボールを蹴り出すと、その場で立ち幅跳び。想像ですが、今のゴールキーパーでいいだろう。
マイボールにしろよ、的なことを叫んでいるのではないかと思います。悪いプレーだったとはいえ、年齢が二回り上の先輩にも物おじせずに切れるのはすごいです。この一連のプレーには、必死で焦ってクリアしちゃうのかわいい。富安怒ってジャンプするのかわいいな。想像以上に怒ってて草、などのコメントが見られました。長友は最近は他にも、オーストラリア戦でシュートを打てる状況で、南野への鬼高速パスを選択して南野にブチ切れられています。さすがに全盛期を過ぎてかなり衰えが見えますが、キリンチャレンジカップのメンバーにも選ばれているので、怒られずに頑張ってほしいです。今回は味方にブチ切れた選手たちを紹介しました。味方に切れるのはチームの士気を下げかねませんが、レベルの高い海外でも生き残るには、味方に強く要求できるくらいのメンタルも必要なのかもしれません。それではまた。